ブリーデン、皆さんこんにちは。千葉県出身のチェコ親善アンバサダーの大橋あゆみです。私のチェコとの出会いは、高校の時の、部活でオーケストラ部というものがあったんですけれども、それに所属していてバイオリン弾いていたんですけれども、まあ、ありがたいことにチェコのプラハに演奏旅行を行かせていただく機会がありまして、プラハ城のスパニッシュホールで演奏させていただいたんですけれども、非常にこう音響のいい素敵なホールで、プラハスプリングフェスティバルの先駆けとして開催されたコンサートだったんですけれども、老若男女集まってとても温かいコンサートでした。またコンサートとは別にプラハ市内の観光もさせていただいたんですけれども、カレル橋や旧市街広場だったりとかを見て、本当に時の国って言っていいような、本当に中世の面影が強く残っている街で、一度しか行ったことないんですけれども、本当に今でも記憶に留めている美しい、また行きたいなっていう魅力ある街でした。さて、前々回投稿された動画でチェルニーフェトルというチェコのカードゲームを紹介しましたが、ご覧いただけましたでしょうか。ババ抜きに似ているので親しみやすいと感じていただけたのではないでしょうか。そのチェルニーフェトルの他にもチェコの子どもたちに人気のカードゲームがたくさんあります。そのうちの一つ、カルテットについてと、チェコアニメーションの聖地と言われているチェコの都市の一つ、ズリーについて紹介します。カルテットはオランダ生まれのカードゲームなんですけれども、チェコの多くの子どもたちが知っているカードゲームです。4枚1組で、組番号1から8まであって、 A から D まであって、でそれぞれの4枚1組をカルテットと呼んで、これが8セットあって、全部で32枚のカードで構成されています。でこれを、3人から6人で遊ぶカードゲームです。遊び方はまず、すべてのカードをプレイヤー全員に配って親を決めます。親は自分の手元にあるカードから集めたいカルテットを決めて、他のプレイヤーのうち1人を指名したら、集めたいカルテットの番号の1つを 1B のカードを持っていますかという具合に質問していきます。質問された相手は、もしカードが手元にあるようであればそれを親に渡します。親は続けて他の人でも同じ人でも質問することができます。もし持っていない場合は、質問された人が今度親になって質問していきます。カルテットが集まったら、他のプレイヤー全員に見えるように自分の前にそのカルテットを置いて、で全員の手持ちのカードが全てなくなるまでこれ続けていきます。一番多くのカルテットを集めた人が勝者となります。ババ抜きに似ているチェルニーペトルと今回のこのカルテット、どちらもトランプで代用して遊ぶことができるんですけれども、もし本格的にカルテットのカードで遊びたいという場合はですね、日本には残念ながら売ってないので、自分で手作りして番号やイラストや書いてみるのもおすすめです。さて、今回使っているカルテットのカードにはですね、チェコのパペットアニメーションのパットとマットが描かれています。この作品に登場するパットとマットの2人は、生活の中でほんの些細な問題が起こると知恵を働かせて頑張って解決しようと試みるんですけれども、どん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 おかしな方向に進んでいって、破壊的大問題に発展していって、最終的にはハッピーエンドで終わるんですけれども、その発展していく大問題が見ていて楽しめるコメディ作品です。この作品の監督はルボミール・ベネシュ。今から44年前、チェコスロバキア時代に初めてテレビ放映されました。最初はプラハにあるクラートキフィルムスタジオで撮影されていたのが、後にプラハとズリーンの2つの都市のスタジオで撮影されるようになります。ズリーンはプラハから南東方面の南モラビアにある地方都市。チェコの他の歴史や文化を感じる古い町並みとは違って、
ズリーンは機能主義に重きを置いた建物が目につく都市です。これは19世紀にズリーンで生まれた靴メーカーバチャの工場や従業員用住宅を大規模に建設したことが大きな理由です。そしてこの大規模な建設がこの町を大きく発展させたのです。ズリーンの観光スポットの一つにズリーン履物博物館があります。常設展示では世界中から集められた靴、靴そのものの歴史、バチャの靴、そして靴の作り方が展示されています。息を呑むような魅力的な靴からわっと驚くような靴、そしてバチャの飽きのこないデザインの靴なども多数展示されています。そしてズリーンのもう一つ見逃せないスポットはバチャ本社として建てられた、現在は県庁舎として使われている高層ビル摩天楼21です。この建物の中の見どころは何といってもバチャ社の社長室。なんとこの社長室、部屋自体がエレベーターになっています。というのも多数いる従業員を呼びつけるよりも社長の自分が移動した方が早いのではないかということで、1階から16階まで各階に移動できるように設計されています。バチャの創始者のトマーシュ・バチャはとても発想力豊かで合理的思考の持ち主でした。現在でもスーパーなどの安売りで1000円といったようなこう切りのいい金額ではなくて999円、998円などの切りのいい金額から一歩手前の値段設定がされていると思うんですけれども、これを考えたのはなんとトマーシュ・バチャです。またチェコの現在の保険システムもトマーシュ・バチャが従業員用に考えたものが土台となっています。他にも工場で、いろんな国で使われているベルトコンベア、これもバチャが考えたものです。そしてもう一つトマーシュ・バチャの功績として忘れてはいけないのはチェコアニメーションの発展にも貢献したということです。バチャの自社製品の CM 制作のためにフィルムスタジオフィルモビーウゼルをズリーン郊外に作って、それまでになかった斬新な CM を作っていたことから大変反響を呼んでいました。だんだん普通のアニメーション映画制作も手掛けるようになっていって、ここからズリーンが映画やアニメーションの中心地となっていたのです。現在フィルモビーウゼルでは映画制作の歴史に関する展示や短編アニメーション制作体験ができるワークショップも開催されています。では毎年5月末から6月の上旬にかけてフィルムフェスティバルが開催されています。子ども向けの作品、若者向けの作品、いろんな年齢層の人が楽しめるようにこういろんな作品が公開されています。映画好きの方にはおすすめのイベントだと思いますので、今チェコも含めていろんな国に旅行に行くというのはちょっと難しい状態にはなっていますけれども、もし、また気軽に旅行に行けるような時が来たら、ぜひズリーンにも足を運んでみてください。今回の動画いかがだったでしょうか。いいねやチャンネル登録なども気軽にしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画もお楽しみに。アホイ、バイバイ。